と共に描いた未来をつかむため、アイスチームでさらなる伝説築け。打て打て青木、打て打て青木、打て打て青木。青木宣親の新応援歌がかっこよすぎる件。はい、どうも、秋です。プロスペースやっていきましょう。はい、というわけで、もうキャンプインしてからもうプロ野球のニュースを見るのが楽しみで仕方ありません、秋でございます。はい、というわけでですね、このプロスペース先週を振り返りますと、まずはですね、覇王最終順位が10位でした。はい、まあ、先週は2位というところだったんですが、まあ、今週はですね、ちょっとずっと2位だったんで、なんとか1位取りに行きたいなと思って、ちょっとオーダーをいじったんですよね。それがですね、ちょっと逆目に、裏目にね、出てしまいまして、10位という結果に終わりました。はい。一桁逃したのがちょっと辛いですね。このマイコラスの代わりに、まあ、スピリッツが15高いバンデンハークを入れたんですよね。で、ソスピがまあ15上がるんですが、まあ、コンボ的にもまあサブコンボにちょっと入ってきそうな、この辺のコンボが一部なくなってしまったと。で、これでどっちの方が強いかなとこう確かめてみたところ、まあ、マイコラスの方が良かったですね。まあ、基礎能力もだいぶマイコラスの方が高いので、まあ、そういった点もあるのかなと思いました。はい。まあ、というわけで、まあ、なんとかね、将来的には1位狙いに行きたいなと思っているんですが、ちょっと選手は残念だったというところでございます。はい。で、まあ、ただ僕は本気で、やっぱり覇王の1位目指してるんですよね。まあ、先週も2位というところで、全然目指せると思っているんですが、やはりこの僕のオーダーにおいて、一つ物足りない点があるとするならば、こちらですね。はい。あの、超変幻自在が発動させられていないんですよね。ただいまその1個回の変幻自在となっております。これがまあ B 以上の球種の合計はまあ超変幻の方も基本的には無視でね、大丈夫だと思うんですけど、投手陣の球種の平均数を6以上にしてあげないといけないっていうのがまずあるんですよね。はい。で、今僕は5以上になっておりますと。この1個の差がね、結構大きいんですよね。っていうところで、やはりですね、とんでもなく球種をたくさん持った投手を、まあ一人二人入れてあげないとなかなか厳しいという状況でございます。まあこの菅野とかはもう6以上で非常にいいんですが、まあやっぱりですね、こういうジャクソンとか、まああとはですね、こういう、桑原投手みたいなね、選手もいますので、球種がね、4つぐらいしかない。それを考えると逆に8個ぐらい球種を持った選手をぜひとも今後は狙っていきたいということで、こちら。はい。大変遅くなってしまいましたが、グレードアップスカウトを引いていきましょう。まあ、ここからですね、今回追加されている S ランクと先発、S ランクの先発中継ぎ投手を確認していきたいと思うんですが、今回まさに、いい感じの選手がいるので、まあ、その選手をね、今後引いて、限界突破やっていければなと思っております。はい、というわけで早速ね、今回追加されている、S ランクの先発投手、中継ぎ投手を確認していきましょう。今回、意外といいですよね。この後半に来る、追加って渋いイメージがあるんですけど、今回は結構意外といいという感じでございます。はい。というわけでまずはソフトバンクから、香山投手ですね。香山投手も変化球で言うと1、ここタップすると消えるんだよな、1、2、3、4、5、まあ5個か。まあでも B が2個、まあでも基本的にあの B の数っていうのは超変幻も余裕でクリアできているので、まあ球種の数ですね。はい、そこを考えていきたいなと思っております。続いて西武が、これ中継ぎの方ですね、追加されてるの、まずタブで見ているのは。はい、大石投手ですね、9位が78、抑え適正は B か、先発適正が C という形になっております。ただこの大石選手なんかも、まあ、球種が辛いっていうところですね。はい、今後はね、そこも注目して見ていきましょう。で、楽天が高梨投手ですね。はい、球種3つですね。はい。で、オリックスが吉田投手、9位が78で、球種は1、2、3、4、5、6、まあまあまあなんとかっていうところですね。ただ先発中継ぎ抑えが全て適正 S っていうのは素晴らしいと思います。はい。で、日ハムが石川投手ですね、変化球は4、5、6、6個ですね。はい。で、ロッテが松永投手ですね、9位と制球の同値で、球種が、おぉ、6個ですね。意外と6個ある投手も多いんですよ。はい。で、カープが中田投手ですね。9位74。球種が、1、2、3、4、5つですね。はい。で、阪神が岩崎投手ですね。9位型ですね。
球種が4つですね。はい、岩崎投手ですね。はい、岩崎です。で、DeNA が田中健次郎投手ですね。球種1、2、3、4、5、6、7、8、素晴らしいですね。こういうピッチャーがこうオーダーに増えてくると本当に超変幻っていうところが目指していけると。で、ジャイアンツが森福投手ですね。1、2、3、4、5、6、うんですね。はい、で、中日が、伊藤投手ですね。1、2、3、4、5、うん、5ですね。で、ラストヤクルトが山本投手ですね。こちらも9位請求の同値 1、2、3、4、5となっておりますと。はい、まあ、今回中継ぎはあんまり注目すべき投手もそんなにはいないのかなとは思っております。今回ですね、やっぱり先発の方なんですよねがかなりいい選手が追加されているので、そちらをね確認していきましょう。はい、まずソフトバンク武田投手、ドロップカーブは B、 球種は、6つ。はい、まあもうちょっと能力上がってきてくれると嬉しい投手ではありますよね。僕極みで過去シリーズ持っております。で、西武が戸上投手、1、2、3、4、5、6、はい。で、楽天が唐島投手ですね。1、3、4、5、6、はい。で、こちらもうね、僕は今回ですねずっと言っていたのはこのオリックスの山岡投手でございます。まあ能力的には球威が76、制球が69とそんなに高いわけではないんですが、あの数値の方はね。ただこれ変化球見てください。なんとストレート、カットボール、スラブ、縦スラ、サークルチェンジ、シンキングファーストと、ここで 1、2、3、4、5、6、 もう6個あります。そこに第2球種、なんとチェンジオブペース、ドロップカーブ、縦カット、そして超高速シンカーと 1、2、3、4つ、すなわち全てで 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10個も変化球を持ってるんですね。やっぱこういうピッチャーがいると本当に助かるということで、まあ山岡投手、昨シーズン結構活躍していたイメージあるんですが、まあ今後まだまだね伸びてくると思います。 QA とかもね全然将来的にあり得る投手だと思うんで、まだ A ランクとか S ランク僕1枚も持ってなかったんで、今後はねちょっと注目して集めていこうかなと思ってます。まあ今すぐにっていう感じではなくても、今後ちょっとねいろいろと役立つんじゃないかなということで、今回はこの山岡投手を狙っていきたいなと思います。はい、で日ハム、上沢投手ですね。今回は変化球もちゃんと見ていきましょう。はい、でロッテ石川投手ですね。はい、この石川選手に関しても僕 A ランクめちゃめちゃ持っているので、まあまあ引けたらっていうところではあるんですが、まあただやっぱりね WBC、 まあ菅野そして石川というところで始まりまして、ちょっとねあの昨シーズンはあれだったかなと思います。また今シーズンの復活に期待しましょう。はい、でカープ薮田投手ですね。こちらもまあまあ変化球あると。はい、で阪神藤浪投手ですね。まあキャンプ情報とニュースで見ていてもですね、かなり今シーズンはまた期待できるんじゃないかなという感じになっていると思いますので、まあここを持っておいても損はしないんじゃないかなと思ってます。はい、まあ、やっぱり今回は山岡、そして藤浪、石川、そしてこの浜口と、まあ、将来的にも期待できる、まあ、現状でもかなり使えるという選手がね何選手かいますよと、まあ、そういう感じですね。はい、大竹寛も意外とですねこの変化球がね豊富。ただ山岡投手はこれに裏まであるんでね。はい、あ、中日吉見投手もいましたね。こちらも素晴らしい。うん、今回意外といい選手が多いなとやっぱりいう感じですよね。はい、まあというわけでもう超変幻っていうのがね僕の一番の課題なので、今回はねオリックスにして山岡投手狙っていきましょう。うん、あとはまあセンターラインの適正 A っていうのもねやらないといけないんですが、やっぱ超変幻が一番でっかいところですね。今もうでっかいので残ってるのはむしろそこしかないんで、はい、超変幻狙うためにこれでいきましょう。S ランクが出たら自チーム確率 50%、すなわちラストはもう山岡投手が引ける確率が 50% です。はい、あ、待てよ、それまで A ランク以上の自チーム選手2人確定とかは考えてもいいぞ。筒香も欲しかったりするし、今 A ランクのオリックスの逆に A ランク欲しい選手いないんだよな。最後だけオリックスにしよう。もうレフトの A ランクって追加されてますよね。ちょっと筒香の称号をつけたい。 OK、 じゃあ
グレード6までは DeNA でいきます。まあ浜口投手もね、かなり今後注目すべき選手だと思うんで、まあそういう意味でも今のうちからねこうちょくちょく引いておいて損はないでしょう。はい、んでもそうか、自チーム確率だから今回の新選手じゃないから関係ないか。自チーム新選手確率 50% だと面白いんですけどね。なんでこれ本当の廃課金の人はもう山岡、あの A ランク持ってない僕みたいな状況で今山岡欲しいってなったらもう10回ぐらい回せばいいんですよね。10回ぐらい回せば多分極みになるでしょうそういう計算です。おっしゃ、坂本ナイス。え、最高。坂本か筒香の A ランクが今欲しいと思っていたんですよ。ですよ。やったぜ、やったぜ。ちょっと口内炎が全然治んなくてめっちゃ痛いんですよね。で、口内炎ができた理由がめっちゃひどい虫歯があって、先週麻酔打って治療したんですよ。で、僕麻酔が効きにくい人間でもうめちゃめちゃ麻酔打ってそれでなったらしい、歯医者さん曰く。最悪だ。もう下のね、本当に下の下にあるんですよ。やっていきましょう。下の下にあるがゆえにこうやって喋るたびにね激痛が走るわけなんですよ。さあ今回登場している高梨投手の A ランクでございます。さあこれはもう筒香も引いときたいな。でももう坂本の A ランクが出た瞬間でもう引いた価値があった。まあこれでですね、明日来るのか分かんないですけど、まあ坂本選手ね、ベストナインタイトルホルダーで登場したら引いてですね、称号でパワー S 持っていくんですよ。はい、そういう感じでいきましょう。ん、ピアノってまだ出んの。まあいいや。さあここまでなので DeNA でいきまーす。山岡投手の A ランクもしかしたら今までに引いてて特訓で使っちゃったのかな。超変幻はもういいかななんて思った時代もあったけど、やっぱ必要なんだよ超変幻。あとは金子千尋投手ですね。そして僕が持ってないところで言うとダルビッシュ引けなかったのが100連ぐらい引いて、あれが痛かったですね。ダルビッシュいるだけでかなり超変幻には近づくし、まあ能力的にももちろん強いですし、ちょっと筒香は引けないですし、はい、っていう感じです。ということで、初の山岡投手ゲットいきましょう。まあでも、S ランク限界突破コーチが今かなり余ってるんで、最悪ワンチャンですよね。ちょっと後でこれでオーダーどうにかいじったら、あれなるのか見てみよう。超変幻できるのか。さあ、50% 引けるかな。まあ藤浪とか、あとはロッテの石川投手でもいいですけどね。お、確定以外。お、ロメロ、ロメロはいいぞ普通に。ナイス。まあでもあれか、シリーズ2オリックス枠ってなると結局ローズに勝てる選手はいないの。さあ 50% 引けるか。お、え、あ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 、そうか、そうか、うわ、そうか、あ、そうだよな、そうだよな。冷静に今回一人だけじゃなかったわ、追加されたの。二人追加されてんだ。わあ、その罠に気づいていなかった今まで。そうだよな、その罠に気づいていなかったぜ。10連じゃだから極みにならないよ。なるほど意外と罠がありましたね。はい、みんなは多分もう気づいていただろう。まあでもでもでもこんな感じで今後狙っていくっていうところですね。はい、まあ同じ感じで言うと本当にですね、金子千尋投手なんかがね非常にいいわけなんですよ。 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 金子千尋投手も吸収10個ですね。で、能力もまあ結構もちろん高いというところで、まあやっぱり金子千尋欲しいなと、あとは本当にダルビッシュ欲しかったなと、まあ思っている感じでございます。はい、ダルビッシュ、これビッシュさんいないじゃん。あ、いたいた。いやー、この能力で